年が明けて一番最初のメールが、元カープフェリシアノからのゲームの招待状だったザ・ギースの関でございます。よろしくお願いいたします。ということで今日はなんとあの流行語大賞トップ10にも入ったあの方々に再登場いただきました。皆様どうぞ。天野圭です。よろしくお願いします。大市穂子です。お久しぶりです。古田ちさ子です。幸子じゃないです。幸子じゃない。さあそんなわけで、今日はこの方々にカープのディープな話を聞いてみようと思います。流行語大賞トップ10でございます。まずはおめでとうございます。だからなんならもうトースポさんで、はい、あの部女子っていうものをちょっとね、はい、復習していただいてから、あれがね、はい、走りだったみたいなところもありますから。そうですね、一番最初のあれだったかな、ね、この3人でね、うん、それが今やね、すごいあれからずっと巨人ファンの元からネットでニュースになりましたね。なんかどんなイベントに出てもどんなラジオとかなんかそういうのに出ても必ずこう振りがあるっていう、巨人ファンの彼氏とね、別れたっていうね、彼との話をしてくださいみたいな。いやいや、あれが一番話題になってましたね、ちゃんとユーキャンさんとこ行って、うん、受け取ってもらえたでしょ、はい、代表ね、皆さんいますけど、はい、ありがたいことに、ね、オフとか何かされてたんですか。なんかどっか行ったりとか、ね、カンプチネ、あ、チゴちゃんファンカン行ってたよね。ファンカン行きました。これファンカン限定ニットキャップなんですよ。あ、これそうなんですけど、この間もう1月入ってから、うん、グッズショップ行ったらめっちゃ売ってました。私はあの侍ジャパン見に、行ったわ。東京ドームと、うん、札幌と、うん、あとはアンダー21で行ったね。ジャイアンツ球場行きました初めて読売ランドに行って、うん、遊園地じゃなくて、うん、ジャイアンツ球場に行ったねえ、あんまり女の子でそういうケースが珍しいですね。そうです、戸田孝也投手と、あと鈴木誠也選手が一応カープから出てたんで、で一応戸田くんは前日にタイブレイクの設定で投げちゃってたんで、まあ、見れないだろうなと思っていて、で一応誠也くんはスタメンで、したら猛打賞、すごかったね、誠也選手はね。で戸田くんもすごいこう普通の試合とはちょっと違う感じで、やっぱりあのなんかブルペンが見えるんですけど、なんか日向ぼっこみたいな感じでポコポコ、なんかレスターズの高城くんとなんかじゃれ合ったりしてました。貴重な話を見ましたねすごいですね。トックではないんですけど、はい、あの某アーティスト の、はい、あのライブで、はい、あの全ドームを回りました。カープ関係ないですねお仕事の方でね、お仕事の方ドームをでも全部行きました。いやいや素晴らしいこと、憧れる福岡ドーム、ソフトバンクのオフだからこそのドームじゃないかも。そうか、そうですね、仕事でドーム巡りと、ドーム巡り、わざここで野球してんだなって思いながら、多分私だけでしょうね、引きながらそう思って。そうだね、新プレーこう、ああそうでしたね、なんかの観覧カープ女子がなんかまとまって、なんかたくさんね、カープ女子がいたですね。あれ皆さんいたんですか。はい、私たちも行って長い仕事してました。そう、つさちゃん仕事大事だよで、そうなんですね、使われとって、そう、そうでしたね。結局、今村くんのトンボが、うん、シンプル大賞を取ったんですよ。トンボが、はいはいはい、止まり続けた。中井くんは、いや、今村は何もしてないんだぞって確かにね、トンボが頑張ったわけですね。あそこにもいたと、そこね、はい、来ましたね、そうです、コメントを残してきました。素晴らしい活躍じゃないですか。そして今年はどうでしょう、今年を挙げて、ちょっといろいろなニュースがね、カープにもいろいろ舞い込んできましたけども、はい、まずは新井さんあ、渋いのも行きますね。黒田さんじゃないですね、間違いないですよ、新井さんですよ、はい、まずはね、皆さん、新井さんと帰ってきてすぐね、タクシーで前田選手とね、バッティングしてこの人のニュースを振りまいてね、くださいましたけど、はい、新井さん確かにね、ワクワク ね、しますよね、はい、新井さんもね、いやもちろん新井さんもそうですけどね、はい、あの方ですよ、方ですね、あの方がね、はい、背番号15がもう15ね、いよいよ帰ってきましたよね。いや、本当にありがたいです、これは。
素晴らしいですよね。え、思ってました。思ってました。なんか毎年そう神頼み的な感じで思ってて、でもまあその現実的なことを考えると、うん、ちょっとないって思うじゃないですか、ね、うんうん、思ってたね。今年は違う感がすごいあったんですよ。あ、そんなの虫の知らせというか勝手に、はい、お、本当に、はい、本当に来ると思ってた。来ると思ってました。へえ、ちょっとね、だってその口走ったら頭おかしいやつじゃないから、ね、思われかねない風潮だったじゃないですか。そうです、は私もなんかコラムで黒田さん戻ってきてみたいなコラム書いたら、うん、結構バカにされました。まあね、うん、あの日何してました、帰ってきた日。なんかそのニュースが27日ですよね。12月のね、27日ニュースが来たじゃないですか。はい、あの時どこで知りました。私はあの家で寝てたんですけど、うん、まあ、なんか変な虫の知らせじゃないんですけど、変な時間に起きたんですよ。早朝の5時とか6時ぐらいに。まあ、大体そういう時はツイッターとかで目を覚ますんですけど、ざわついてたんですよ、すごい。ツイッターが、ざわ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 してて、黒田がみたいになってて、でもみんなその他のスポーツ新聞の黒田さんの見出しでは信じてなかったんですよ、ね。でも中国新聞で出たのはさすがにみんなやっぱり納得したというか、実感できたというか。でもこれちょっと寝ぼけてるし夢かなとか思って信じられないと。そう、信じられなくて、でもまだちょっと現実的に考えられなくて、とりあえずこう夢かどうかもう一回寝てみようと思って今日のんびりしてましたね。寝て起きたら帰ってきたと。本当だ、夢じゃなかったと思って、うん、ねえ、信じられなくてね。そうですか、大井さんとかも。私も寝てて、うん、起きたら LINE の件数がすごかったで、あ、来たって思いました。これ来たってすごいですね。来たって思って開いたらやっぱりそうです。すごい、すごい。よく考えたと。こんな LINE 来るとしたらもう黒田さん復帰のニュースがありえないと思う、うんうん、そうです。なるほどね、うん、もうちょうど、うん、その名古屋ドームでライブ終わって、うん、打ち上げしてもうベロンベロンで、うん、みんなで飲んで、うん、台湾ラーメン食べて、はいはいはい、ベロンベロンで帰ってツイッター見たら私生活大丈夫ですか。私生活乱れたんですか。ライブをして、はい、その後、はい、みんなで打ち上げも一回するんでね、うん、ベロンベロンになっちゃったんですね。ベロンベロンになって、はい、こうやって見て、はい、いや黒だ黒だってツイッターがもう深夜ですよ、うん、寝ぼけとるわと思って酔っとるわとね、寝すぎたなと思って酔っとるわなと思って寝て起きたらもうLINE がもう2014年で私一番来ました。ああ、みんなそうなんですね。思わなかった。カープ女子の、あの、うん、その流行語も結構メールいただいたんですけど、それ以上にもう盛り上がってて、黒田さん浮きしたねと、はい、だ福井さんもね言ってましたもん。すごい LINE が入ってて、なんか不祥事起こしたかな、女性となんかあったかなと思ったし、そしたら黒田さんもね、みんな多分なんか同じようなね体験をされてるんじゃないですかね。そう、信じられない。その日、だから俺もベロベロになってて、これがどうだったんですか。そうそう、やっぱりね、ツイッターでもう騒然としてて、嘘かなと思って中国新聞さん見たら、あのファンの人が中国新聞 の記事を写真に撮ってメッセージを送ってきてくださったんですよ、すごい。3人ぐらい、だからそれで本当だと思って、ね、だから事件でしたからね。事件、本当に事件だって